皆さんこんにちは。今回もハイスプラックスプレイングサッカーの、シャッフルモードですね。世界中の選手をランダムに選抜して、たった一つだけのチームを作る。やるたびに完全に、新しいチームが散らす。武藤義成、はい。で、金崎ムーですね。サイドミッドフィルダーとして登録されていると。まあ意外とスピードがありますね。動き出しもまあまああると。はい。で、アルジェリアの選手、ミドナーですか。はい。イングランドの選手ですね。パス能力、キックと。非常にね、安定した、真ん中で使いたい選手ですね。あ、シャビアロンソ。はい。懐かしいですね。もうサッカー選手ね、引退しちゃいましたね。スペインのね、元レアルマドリード、バイエルミュンヘンと、レジスタ的な選手です。で、フランスのサラ、センターバック。バネがアルゼンチンですね。で、ファンフラン、スペインの、サイドの選手ですね。で、太田大輔と、はい。キーパーノイアー入ってますね。引っ掛けで川島に庄司、大迫、スリマリと。なるほど。庄司。大迫をどこに入れるか。バネがミドナー、ファンフラン。わあ。そうか。はい。あ、まあ、金崎外れっすか。はい。で、スリマリも使えますかね。まあ、太田外す感じになると思うんですけど。はい。で、わあ、ウィングか。そうですね。あ、そうか。ジラスがスピードなんで。はい。で、まあ、ファンフランね、使って、このね、能力非常に高いんで、酒井宏樹とね、遜色ないぐらいの、はい。で、うわぁ、ちょっとこれもったいない。シャビアロンソね、もったいないですね。まあ、いっか。庄司、シャビアロンソと。で、はい、この辺が攻撃的に出るべき選手。で、ファンフラン、右で、ジラスね、左で。で、そうか、これどうしようかな。武藤、シャドウにしますか。武藤は吉野にね、意外と器用で、シャドウストライカーね、無難にこなせるんで、はい。で、大迫とスリマリの2トップですね。まあ、大迫狙えますかね。あ、逆の方がいいか。はい。スリマリ狙いで。ジラスが、ボール持った時は、クロスのターゲット、大迫ですね。はい。はい、これでいきます。ロシア。はい、シャビアロンソから、はい、うまいですね、今の。いや、あ、はい。大阪のポスト失敗ですね。はい、スリマニから、大阪と。で、落として、ちょっと、もったいないですね、今の。奪えるかな？ダメか。はい。わー、すごい。はい。謎のね、真ん中に放り込んだら、ジェラスが反応していってですね。強いですね。はい、大阪がプレスに行きます。はい、これはミドナーが行きます。取れるかな？取れないか。はい、バネガが行きます。はい、ボール取れましたね。ちょっとここですね。はい、落として、はい、シュート。うわぁ、なんだ今の。はい、リバウンドで、ね、大迫が直接決めていってですね。非常にうまいシュートですね、今の。なかなかあれ、ダイレクトはね、できないと思うんですけど。はい、ミドナーが行きます。ゴロビン、やばい。うわぁ。そうですね、ロシア部分的にね、強い選手がいるんで、気をつけないと、カウンターとかでね、やられちゃいますね。はい。まあ、ちょっと崩しが苦しいですね、これ。いやー、はい、ここでボール取られちゃいますね。はい、で、あ、ここ空いてんのか。はい、フランフラン、頼む、うわー。はい、バネガのダイレクトのミドルは外れると。逆サイドはいないですね。はい、落としてシュート。はい、意外と、崩しがたいですね。はい、大迫ポストにミドナー大迫と。で、ファンフラン使いますが、カットされる。やばい、これは危ない。はい、取れましたね。カウンターちょっとね、怖いですね。はい、これはファンフラン使って、頼む。はい、スリマニのボレーで1点ですね。今、クロスが良かったですね。ちょっとね、でもロシアの意外とプレッシングがきつくて、こっちボールね、回しきれてないですね、今のところ。はい、3-0 と。フォーメーションね、これで、まあ問題なさそうですね。同じような感じで。ファンフランがね、高い位置取ってくれれば、これ逆にしますか、ちょっと。はい、チャンスになると。で、まあ、シャビアロンソのいいパスがね、通るかどうかですね。はい。ジラスがプレスに行きます。取れるかな？
はい、ジラスから間通して大迫ですね。これは、ああ、強い。いやー、強いですね。はい、シャビアロンソのロングシュートは外れると。大迫ポスト、失敗ですね。バネガーから、武藤を経由してね。いやー、繋がんないですね。いや、強い、早い。頼む。はい、庄司が行きます。庄司なら大丈夫でしょう。はい、奪いましたね。まあね、かわされても庄司がいるんで安心ですね。はい、武藤から、いやー、ここでね、取られちゃうんですよね。くさびがちょっと今のところね、入ってないですね。またこの人、頼む。いや、はい、庄司が行きます。で、ボールね、奪って、強く落として、はい、フランがボール奪いますね。さあ、どうなるこれ。いやー、打てない。今の打てば1点だったかもしれないですけどね。はい、武藤が打ちました。はい、シャビアロンソのロングシュートは枠外に外れますね。うん、はい、ミドラーが行くと、ゴロビンね、要注意の選手ですけどね。はい、うわうわ、かわされてる。はい、武藤の、シュート。ちょっとね、控えの選手使いますか。スリマニに変えて、金崎も入れて、まあ、太田、まあ、ジラス変えるか。はい、ダブルウィング。はい、どうなるか。あ、強い。強すぎますね、今の。さあ、頼むよ。はい、これは奪えましたね。いや、さあ、頼む。いやー、うまくかわされましたね。はい、ダメですね、これ。うん、今ね、ハイプレスで即ね、カウンターみたいな形もあると思うんですけど、ちょっとやっぱりロシアがね、ゴロビンがいい選手で、はい、というわけで、3-0 ですね。内容的にね、ちょっと不満ですね。攻撃、こっちね、結構、形作ろうとしたんですけど、その前の段階でね、ロシアの選手にボール奪われてますね。ちょっとビルドアップの段階で、ミスが多かったんで、あまりね、効果的な攻めが、機能しませんでしたね。逆にロシアね、ボール奪った後カウンターで、割とポゼッション志向でね、来たんで、ロシアが攻撃する時間帯が長かったっていうね、そういう印象になっちゃいましたね。はい。こっちフォーメーション、大迫スリマニ、武藤義則、シャドーストライカーで、ね、ウィングが、ジラスと、フアンフランですね。で、後半ね、太田大輔入れて、はい。で、真ん中が、ミドナーと誰かですね。あと、まあ、庄司とシャビアロンソと。で、センターバック一人置きましたね。で、キーパーノイアですね。センターバックいらなかったですね。ノイアがいるんで、はい。まあ、このセンターバックの分を、攻撃にね、加算させるっていうね、そういうやり方の方がもっと、まあ、あるいは中盤にね、厚みを足すとか、の方が良かったですね。はい。ロシアちょっとね、ボール回されちゃったんで、取りどころね、いまいち難しくしちゃいましたね。はい。で、こっち攻めては、まあ、とにかくね、センターフォワードとシャドーストライカー、全員ね、あまり良くなかったですね。確か、まあ、全体的に大迫もね、ボールちょっと取られるような場面あったりして、武藤もね、ジラスもよくカットされてるという感じで、まあ、ジラス、スリマニか。はい。あまりね、ボール回しきれなかったですね。まあ、これはもうね、足元の技術のところだと思うんですけど、もうちょっとね、シャビアロンソからいいボール供給すれば、チャンスにもね、繋がったかと思いますね。できればシャビアロンソ前の方で使いたかったですね。はい。まあ、ただ今回ね、メンバーが、メンバーのだけにね、はい、後ろになっちゃいましたね。まあ、やっぱりね、フォーメーションの課題としてはセンターバックですね。この人を、解消して、どっかにね、1枚出す。できれば中盤に出して、シャビアロンソ真ん中でね、レジスタの役割を担わせたかったと思いますね。今回、庄司と、シャビアロンソね、並列に並べちゃったので、ちょっとシャビアロンソのね、パス能力の、特徴がね、最大限に発揮されなかった印象ですね。まあ、あと、ファンフランですね。右で使ったとき、うまくね、パス供給できなかったですね。かなり高い位置取ってたみたいなんですけど、そこまでね、組み立てでパスが届かなかったと。まあ、非常にね、優秀な選手なんですけど、まあ、ボールがね、来なければどうしようもないですね。ウィングバック設定で高い位置と、低い位置、だいぶね、可変的に試合を通してね、流動的な、
ポジショニング取るんですけどね。はい。まあ、高い位置にいるときは使っていきたいですね。で、まあね、それでダメならどうせならね、サイドバックに設定して、特徴的なね、守備の手堅い守備能力を、発揮させた方が、フォーメーションのね、機能としては、全体の機能としては良かったと思いますね。はい。で、まあ、あとジラスね、いつも、セントフォワード起用するんですけど、今回スピードがね、あるってことで、ウィング起用しました。でもやっぱりね、真ん中のね、点決める選手みたいな、そういう感じですね。やっぱりサイドで使うとちょっと、特徴がね、最大限に発揮されないと。この選手もですね、はい。ということで全体的にね、ロシア代表相手に、まあ、パッとしない内容になっちゃいましたね。ちょっとフォーメーションがね、あまり良くなかったのかもしれませんね。まあ、課題が見つかったっていう感じですか。このセンターバックですね、やっぱり。この人ね、早めに交代させた方が、よりね、まあ、むしろロシア相手見てもすぐにね、変えちゃうぐらいの、はい、それぐらいの流れでも良かったかもしれません。はい、というわけで今回はサッカーロシア代表相手に3対0でした。また次回ね、シャッフルモードやっていきたいと思います。今回はこれで失礼します。